はい、皆さんこんにちは、のっぺんです。ビクトリア3やってみましょう。さあ、前回はブガンダを征服して、で植民地の生成も開始したことでルワンダの領土がかなり大きくなりました。ですがイギリスとフランスがアフリカに進出しているので、この辺とうまくやっていきたいですね。で国力はね、非常に順調に伸びているということで、さあ引き続き頑張っていきましょう。よーし、やっていきまーす。さあ鉄道がアンロックしました、パチパチ。というわけで鉄道を敷いていきましょうか。でまだ自動車産業と製鋼工場ができてないか。というわけでさあ鉄道の設置を開始していきます。でまずはルワンダか。でウガンダも今のうちに作っておきましょう。はい。で小作の全然いないんだよな、ここなんとかしないとね。さあということで鉄道ができます。オッケー、アフリカで初めて鉄道ができたことでしょう。で鉄道は通ってるかな。おお、できてる。おお、いいですね。でちゃんと列車は走ってるんでしょうかね。まだ走ってないのかな。一応発動機はもう作り始めてるんかな。どうどうどう。で発動機作り始めたね。で輸送、需要が全然ない。需要が、まあ、どうだろうな。なので、作りましょう。じゃあ、鉄道輸送、はい。作って、で、これでどう？まだまだ。じゃあ、こっち。鉄鉱山。ここで、じゃあ、鉄道使うか。はい。よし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 。いい感じ、いい感じ。で、金めっちゃない。大丈夫。大丈夫かな。で、鉄道通ってるのかな？通ってる通ってる、素晴らしい、いいですね。ちゃんとポーって言うんだね。いやだけどまずい、金が全然ない、しまった。ちなみにとりあえず鉄道輸送、これは女性はやめておこう。これでだいぶお金使ってたか。まあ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 、まあ、さあ集約農業がアンロックされました、パチパチ。オッケー。で次はそうですね、ニトログリセリン。いやー、ニトログリセリンね、あれなんですよ、うちね硫黄が取れないから爆薬作れないんですよね。まあ水管ボイラーかな。まあそれかやっぱ社会制度かな。いやー、この辺とかね、早めにちょっとマラリア予防も取りたいからね。よし、浮遊者投票通りました、パチパチ。オッケー、ナイス。で次はそうですね、浮遊者投票通って、今度はこの辺いけるか。保護主義、これで貿易できるようにならないかな。頼む、もう物が全然足りないから。まあ言うて港がここしかないからな。なんとかこっから物とか運べるのかな、わからんけども。で選挙もうすぐ始まる。選挙の結果は、自由党が勝った、ナイス。オッケー、保守党が負けたわ。さあお前らはあっち行け。でこれで正当性、あんま高くないな。まあいいでしょう。よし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 、保守党追い出せた、素晴らしい。となると法律もどんどん変えていきたいですね。いいぞ。ポルトガルがルワンダの外交官を追放したらしい。なんでなんでなんで。まあこれどうなるかだな。ポルトガル攻めてもいいかもしんないよな。だって戦力投射うちの方が高いもん。どうしような。さあ保護主義が通りました、パチパチ。 OK、 これで貿易ができる。で地主がもうやや言ってるけども、君たちはね選挙に負けたんだから文句を言うんじゃない。でそうですね、今度は君主制もね早めに変えたいですよね。あとはそうですね、農本主義はレッセフェルはまだいけないか。公共学校ね早めに行きたいな。なので国境を変える必要があるのか。じゃあ両親の自由やってみる。で権力めっちゃ少なくなってる。うわー、ごめんごめんごめん。何ですか、どうすればいいんですか。じゃあこの辺削るか。
でこうして、あと200ぐらい削りたい。衣類これ削るか。いやーめっちゃマイナス多くなっちゃった。さあそして両親の自由も制定しました。オッケーナイス。でまた権力下がっちゃったな。なので高級家具これ削るか。いやー金ねー、大丈夫かな。で革命はまあ大丈夫でしょう。お前たちは選挙に負けたんだから文句を言うな。で次は、いや税金上げるか。いやもうちょっと待って、もうちょっと待とう。で次はそうですね、いやちょっと一旦落ち着かせた方がいいか。あとはあー比例課税もね変えたいですけど、もうちょっとここは待つか。はい了解。であとはそうか、このインテリゲンチャの指示もやめておこう。でこれを消費税に回すか。こうしてこう、おいいじゃん、よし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 。でここの革命のパラメータ下がらないな。いやー怖いな。で現在ですね、ルワンダには小作のが全くいない状態なんですよね。なので各職場で労働者を取り合っているというもう悲惨な状況でございます。なのでここ移住を移住規制に変えよう。国境閉鎖してると多分ね移民が来ないから。なので来てくれないかな移民。だいぶねルワンダも生活水準上がってきてるんで、移住してくれると思うんですけどね、どうなんでしょうか。まあ、言うて 6.6% がこれ通らないな。あで権力ちょっと上がってる、よしよしよし。で消費税増やす。視線の拡張が完了しました。 OK。 で鉄道ブーム起きてる。ほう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 。いやーアフリカで初めての鉄道ですからね。じゃあこの技術の進捗はいもらっていきましょうか。で輸送まだまだあんな、よしよしよし。でこれでロードカート、これでちょっと労働者を節約できるはず。どう？まあまあこんなもんか。よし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 、いよいよ。ただ財政きついな。で移住規制はまあこれ多分通らんだろうな。で革命が全然収まらんな。いやーまあ分かってくださいよ、選挙で負けたくせに文句言いやがって。で移住規制 6.6% 通るでしょうか。いやーマジガチャSSR を狙う。まあダメだねで外国の侵攻、じゃあこれ取りましょうか。はい、これで 20% か。待って革命ちょっと、だ待て、いやこれ諦めるか。ダメだ。でなんか急に金がなくなった。なんで未回収の税金がある。どこ、課税キャパシティか。いやー回収しない税金なさそうですけど、まあ、ちょっとインフラがきついかなって感じなんだけど、なんかめちゃめちゃ金なくなった。なんで選挙終わったらこうなりやがった。まあ、こうするか。はい。で保守党がバラバラになったね。これはこれで面白い。で結局ね移住規制はねダメでしたね。でまた革命を起きようとしてる。くっそせっかく避けたのに。でこれはまずいな。金めっちゃなくなったな急に。ちょっとこうするか。あとはこれまずいぞ。なんでだいぶ縮小された。もうでまた戻った。なんでどういうこと。でこのマイナスでかすぎるぞ。まあ、だからここはちょっと建設セクターを木造に切り替える。で税金これでだいぶ収まるかな。どうだろう。頼む頼む。結構限界だな。こうしてこっからちょっとなんとか立ち上がってくんねえかな。いやきつそうだな。で水圧クレーンがアンロック。あと石炭足りない。どうですかどうですか。
いやー戻れ戻れ、頼む頼む、もう無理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 、いやこっからなんとかね伸びてほしいですよね。となると法律、これ比例課税、これ通したいよな。いや 6% か6% はきついな。あーでもなんか赤字膨れ上がっちゃった。でなんとかこの比例課税 6.7% 通ってほしいな。お願いします、お願い。ダメか、これはいやダメだな、これ通らないな。ちょっとこ比例課税は諦めよう。じゃあもう一回これだな、移住規制トライしよう。頑張って 6.7%、 これもか。でなんとか移住規制の成功率 40% まで上がりました。これ通ってほしいな、頼む。どうでしょう、通った、よしよしよし、通った通った、 OKOKOK ナイス、よーしよかった。で問題はこれですよ、比例課税、これほんと通らないな。いやー保守党勝っちゃったか。次はまあマジか。となると保守党入れるしかないのか。これでこうして、で自由党入れれないな。あーなんか経験が怒ってるからか、この怒ってる政党がいるとね入れれないらしいですね。保守党？じゃあ比例課税通らないじゃん。うわーまずい。あだけど出席もちょっと戻った。よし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 、なぜか戻った。となるとこっからどうしていきましょうかね。まあ、耐えよう、今は耐えるんだ、我慢の時間。なんでこちらオマーンと領土が接してる。あーザンジバルになってる。はーあオマーンと分離したんだ。はあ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 、じゃあここ攻めましょうか。よし久しぶりに攻めるな。よし行きましょう。さあ勝負勝負。いやー誰も加わらなければいいけどね。いやー喧嘩したくねえなー。さあどうするザンジバル、なんか誰も来なさそうだな。あ待って将軍がいないじゃん。いや将軍誰か死んじゃったのかな。死んじゃったって言い方ねあれだけど。いやー地主ばっかだ。ちょっとこの人退役して、さあ将軍ガチャです。おインテリゲンチャいいね。よしじゃあお前だ。でこれでこういけばいいか。はいお願いします。でガンダの方々がタンガニーカに移住し始めた。タンガニーカってどこだっけ。あここだ首都だ。おいいね、よしよしよし移住素晴らしい。でこれで小作のとかちょっと増えてくんねえかな。タンガニーカ、まあ小作の増えてはないか。でやばい財政がきつくなってる。んーで向こうは特に、あーといいねいいね、よしよし。さあ戦争を支持する勢力はいない。あ征服できましたね。オッケーナイスー素晴らしい、やったー、やっとここまで来ました。じゃあザンジバル併合していきましょうか。はいお願いします。あで収益めっちゃ増えたじゃん、なんでわからんのいやーでも嬉しい嬉しい、やったんで今併合してるから、あでまたマイナスになっちゃった、どういうこと、もう私をもてあそぶな。ちょっとここは仕方がないが兵士を変えるしかないか。これでちょっと財政楽になるか。どうでしょうどうでしょう。で海軍も一応作ってはいるけどな、あんまり有効活用できてない。あーでやっとプラスにいったか。ふう、いやーここ厳しい戦いだな、マジで厳しい。今攻め込まれたら終わりだもんな。一応ポルトガルと領土が接してきたんだけど、言うてそんなに強くないと思うが、やっぱね同盟相手が多いからこんなん卑怯だよな。スペインとかも混じってるし、
科学的漂白とあと写実主義がアンロック、了解で、制作も変えたいけどな。あ、いけるじゃん。じゃこうしてこれで自由党を支持しまして、で人頭課税通せるかな。 6.3% か。やってみよう、頑張って。お、でまた移民だ。タンガニーカにガンダの方々が移住。わー素晴らしい、いいね、移住はいいですね。で小作農はまあ増えてはないか。でも未就業者がだいぶ増えたね。お、どうだどうだ、来てくれないかな。で比例課税 6.1%、 これ通せたら奇跡やな。変化の十字軍、何でしょうこれ。あ、保守党、あ、でも比例課税 26.1%。 通れ通れ通れ、お願い。ダメかー、ですよね。いやー、まあまあ 16.1% で頑張るか。で保守党が勝ったか。まずいなー。保守党入れなきゃダメ。まあ、これでいこう。よしよしよし、保守党と自由党を支持します。でなんとか比例課税を通そう。でザンベジアでゴムが見つかる。ザンジバルじゃないんだ。おー、でザンジバルでゴムが見つかりました。あ、見つかったか、ナイスナイスナイス。でこれ移住求心力が 25% アップ、ナイス。で比例課税なかなか通らないな。ちょっと無理してねお金使ってるんだけど、いやー通らないですね。これ通らないとマジでルワンダ破産だからね。誰なんかやってる。これはむめめ、まあ、頑張って頑張って。もうちょっとなんだけどな。やっぱ地主の抵抗が激しいな。くっそー地主ね、マジで。で強化ミッションがアンロックされました、了解。で今度はそうですね、反国家主義いきましょうか。はい、でこうなるとここ行きたいよな。植民地の投資レベル4。もうちょっと完了せるか。さあ比例課税 11.3% 通るでしょうか。んダメか。いやーこれ絶対ダメだな。もう一回これやるか。いやもうマイナス20 ひどいな。成功率 21.3%、 頑張れ頑張れ。さあ 11.3% 通るでしょうか、お願いします。いやー通らないな。これはまあ試行期間プラス 20% で、で成功率 10% 上げるしかないか。もうこれひたすら繰り返すしかない。うちの財政が破綻するまでになんとか比例課税通れば、まあ、これが通ればねめちゃめちゃ収益上がるんで。ってなるとね、ルワンダって工業化都市になってきたね、本当に。頑張ってください。頑張って頑張って。で、現在、裕福も結構いるね。となると、ファインアートも作り始めていいか。じゃあ、美術学校1個作ろう。はい、お願いします。で、ザンジバルの併合、あと7ヶ月。頑張れ頑張れ。よーし、比例課税通りました。やっと通った。わー待ってた。いやーあーやっぱ収益めっちゃ上がるな。オッケーオッケー、これで借金返せるぞ。まずはこのバカでかい税金を下げて、で公務員の税金もちょっと上げるか。で次はこっち、兵力、これを戦列歩兵に、はい、切り替えます。よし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 。でこっちを鉄骨施設に変えましょうか。いやそれちょっと早かったか。あー待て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 、じゃあ木造に切り替えて、まあ、とりあえず借金返してからこの建設セクターを鉄骨施設に変えましょうか。はーい、それでは今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。次回をお楽しみに。よろしければチャンネル登録、高評価お願いします。のぺんでした。さよならー。